ねわり立花ば巻、市村柿津は、歌舞伎役者の名跡の一つ。野号は立花や。縄文はねわり立花、ば門は渦巻、柿津は九代目、市村うざい門の拝名に由来する。この九代目と十二代目うざい門は、それぞれ柿津を拝名としては使ったが、実際にこれを名跡として襲名することはなかった。また、 先代の市村柿津は17代目を称していたが、初代から3代目の市村柿津に該当するものはなく、また5代目の後が7代目に、10代目の後が15代目に、飛ぶなど、他の名跡とは一風異なった台数が振られているのが特徴的。したがって、実際に市村柿津を襲名して名乗りに使ったのは、5代目、8代目、9代目、10代目、代目15代目、 十六代目、十七代目の七名のみである。九代目、市村柿津が、明治五年に市村座の経験を手放さざるを得なくなったのを機に、市村座ゆかりの市村の姓を坂東に改めている。その養子の二代目、坂東柿津の時、市村宗家による市村座座元が一時的に復活したが、この時、坂東を、また、市村に戻している。 このページは人名の曖昧さ回避のためのページです。同名の人物に関する複数の記事の水先案内のために同じ人名を持つ人物を一覧にしてあります。お探しの人物の記事を選んでください。このページへリンクしているページを見つけたら、リンクを適切な項目に貼り替えてください。ありがとうございます。